3400型、3600型リバイバルカラーの車両前景撮影のほか、検査庫内での見学、写真撮影をお楽しみいただけるツアーとなっております。また、相互車両基地内を走行し、これまで未公開となっていたエリアを見学できる大変貴重なツアーとなっております。おかげさまで今回も多数のご応募をいただき、倍率にして約3倍の抽選となりました。スタッフを代表いたしまして、心から御礼申し上げるとともに、ツアーを最後までお楽しみいただけるよう、スタッフ一同努めてまいりますので、どうぞよろしくお願いいたします。主要機器は旧 AE 型車両のものを整備後に再使用しているほか、車体は青みがかったライトグレーがベースカラーとなっている高性塗装車両です。この後、総合車両基地内にてご見学いただく3600型は、1982年に登場した京成電鉄初のオイルステンレス車両で、外観は3500型、未更新車を基本にしていますが、先頭部は3節面構造としています。通勤型車両としては、京成電鉄初となる T 字型ワンハンドルマスコンや、セーブ式に回生ブレーキ付き開示チョッパーを採用するなど、初代 AE 型で培われた技術も多く導入されています。車体の製造は1989年までされましたが、その後も改造工事が複数回行われ、2017年3月以降は VVVM 制御装置を搭載した4両編成も活躍しています。今回のツアーに使用している3600型4両編成は、全ての車両にモーターがついており、鉄道ファンの中ではターボくんの愛称で親しまれています。到着します。車両基地内のプラットフォームは、通常は車両のメンテナンスのために用いているフォームで、長さが短く、この車両の中央部分にしかホームがございません。若干狭くなっており、混雑を避けるため、
このエリアへのご案内についても4班に分けてご案内させていただきます。各班でお時間を指定させていただいておりますので、旅のしおりに記載してありますお時間をご確認ください。
ます。3、4号車は1班、1、2号車は2班になります。なお、各班とも展示車両撮影エリア見学時間は15分程度とさせていただいております。到着後、準備ができ次第、一班の方から降車のご案内をさせていただきます。2班の方は一班の撮影時間終了後にご案内させていただきますので、お座席におかけになってお待ちください。お待たせしてしまうことにはなりますが、混雑緩和、感染予防対策の一環ですので、どうかご理解いただくとともに、お待ちの時間は相互車両基地内の景色をお楽しみいただければと思います。列車は総合車両基地の一番奥の留置線撮影エリアに到着いたしました。第2、本日のお土産、車両名板型キーホルダーとマグネットをお渡しいたします。お土産をお受け取りいただいた方から解散、ツアー終了となります。
相互参道駅1番線に到着いたします。到着後、この列車は回送列車になりますので、どなた様もお忘れ物がないようお手回り品をよくお確かめください。相互参道駅では4、5号車2カ所の扉が開きます。スタッフが案内するまでお座席におかけになってお待ちください。初めての相互車両基地留置線での撮影会ということで、行き届かない点もあったかと思いますが、本日も皆様のご協力がありましてスムーズにツアーを進行することができました。改めて感謝申し上げるとともに、京成電鉄と京成トラベルは今後もオリジナリティあふれるツアーをどんどん企画してまいりますので、ぜひまたの機会にご参加くださいますようお願い申し上げます。ご参加ありがとうございました。